こんにちは、鳥犬チャンネルです。本日は今井のオーガスシリーズからモラワ2機紹介いたします。赤色のこの機体がね、マーイっていう機体でね、腕なんかもねこうして出てきたりします。腕の形がねすごくオーガスと似てますね。墜落したブロンコ2っていうのがあって、それと合体させて作らしたみたいな感じですからね、その原型機になってるんじゃないかないう感じですね。双子の子がね、操縦士なんですけど、マーイっていうのは名前をこう変換するとね、今井さんの名前が隠れてるそうですね。はい、そしてもう一個黄色のタイプ、はい、双子の姉妹のもう一人の方が乗る機体、はい、リーアっていう方ですね。リーアには名前がアリーさんの名前が隠されてますね。背中に背負ってるガンがね、オーガスのガンポットとほぼ一緒ですね。これ半分に切った感じがオーガスのガンポットみたいな感じですね。ボックスアートはね、どちらも長谷川さんって書いてましたね。ガンプラのパッケージとかやられたそうなんですけどね。はい、はい、双子姉妹のメガネっ子の方が乗った方の機体になりますね。黄色い機体でした。はい、割とね番組中でも活躍したんじゃないかなと思います。はい、48分の1なんで72分の1スケールでは出てないんですよね。ちなみにアリーさんからはね、42分の1っていう中途半端なスケール出てましたね。アリーさんの方はねちょっと買わなかったんですけどね、今井さんだけにしときました。はい、赤色の機体からです。はい、この機体のね2つの特色は、腕がこう開いて、ね、肩が開いて腕が出てくるっていうところが、はい、番組中の動きも再現したものになります。こういうギミックがあるのってねいいですよね。で、手首はねちょっとスライドギミックは用意入れなかったんで、もう付け替えにしております。ポリキャップ仕込んでね手首を取り替えます。で、手首がね本当にね拳がもうオーガスの形になってますね。はい、もう右左両方外してあげます。隙間がねちょっとなかなかできにくいんで、こういったスパチュラ使って取り外しております。で、コックピットなんかも見えると思うんですけどね、フィギュアもなかなかいい感じのフィギュアがついております。赤色の機体マーイの方をいじってます。マーイの方はね、中に入ってパイロットもちょっと髪の毛長い感じで、で服がですね黄色ですね。はい、機体とは対照的な色になっております。で、後ろに見えてるね、リアの方は、はい、メガネっ子で、コスチュームの方はピンクっていう、まあ逆ですね。コスチュームは逆で入ってるっていう感じになりますね。はい、
ピニアの出来は、はい、ちょっとこけちゃいましたけどね、どちらも割といい感じで、はい、ついております。ただね、この感じでね操作するのって結構難しいんじゃないんですかね、パイロットね。はい、肩から腕がね本当オーガスですね。2話だったかな、1話で墜落した、2話で墜落したのかな、ブロンコ2をエマンジのね技術者が回収してモラーバとくっつけてなんか改造してたなっていうのは記憶してるんですけどね。はい、こんな感じですね。はい、手首がやってきます。もうオーガスと同じ形をしてる手首です。アリーさんはね若干大きいんですよね、42分の1打てで、ただ42分の1打て、可変の今井さんのオーガスあるんですけど、あれのスケールって40分の1なんですね。だからねちょっとシリーズ中では42分の1というのは浮いちゃうんですね。で48っていうのはアリーさんのね、プラモのシリーズがイッシュキックとかね、ナイキックとか他のオーガスとかもね全部48なんで、ブロンコ2とかも48なんで、サイズ的にはそっちに合うんですけれど、なんかねちょっとそこのスケールが違うなあいう感じはします。72ってね確か出てない気するんですけど、ちっちゃいやつで出たのかな、144分の1のオーガスなんかもね確か出てたようなアリーさんからね気がするんで、どうだったんだろうとは思うんですけれどね。はい、コクピットズームしてみるとねこんな感じですね。はい、確かね塗り分けはこの時下出るカラーでやったんじゃなかったかな。台座はねもともとキットのがついてて、でキットのままやったら軸が折れそうなんで、軸はポリのね、ランナーのところを持ってきてます。3ミリの軸をはめてあげてます。はい、エンジンノズルとかもねこんな感じで、まあ、今井さんなんでね結構頑張ってるなという感じと、デカールも豊富で割とリアルなデカールがポロポロとついてる感じですね。はい、こんな感じでね、はい、今井さんだなっていう感じです。はい、周りの方もこんな感じですね。コックピットズームするとこんな感じ。機種の、ね、形がちょっと違うかな。さっきの黄色のやつはね、頭の、はい、機種のところにこういう砲塔がついてたんですけど、こっちはないですね。はい、エンジンノズルなんかもね、なんかしっかり作られてていいですね。はい、で背面のね、内側のエンジンノズルも一応ディテールは入ってます。はい、で後ろのアンテナなんですけどね、もともとキットプラのアンテナついてるんですけど、そこは、新抽選に変えました。はい、今回もご視聴ありがとうございました。次はね、アリーさんの方に移っていきたいと思います。